前回までのあらすじ。3回戦が終了し、いよいよ大詰めを迎えたエアポーカー。残り手札は2枚。より多くの酸素を勝ち取り、水中での耐久戦を制するのはどちらなのか。エアポーカー最終章、開幕。4回戦開始。全5回戦のエアポーカーも、いよいよ大詰めとなってきた。まずこのタイミングで、ラロが呼吸で新たなエアを消費した。現在の手札は、嘘食い、25、と、26。ラロは、44、と、63。それぞれの数字から最高役を作成すると、ラロが選択できるのは、9のフルハウス、もしくは、K のフルハウス。対して嘘食いが選択できるのは、6のフルハウス、もしくは、ストレートフラッシュ。この状況で、お互いが選択した数字は、嘘食い、26、ラロ、63。この数字は、2階にいる協力者によって、数字を合計値とするポーカーの役へと変換されることとなる。この数字から一番高い役が作成できた場合、結果は、6のフルハウス、vs、K のフルハウス。つまりは、ラロの、K のフルハウス、が勝利となる。4回戦はラロが優勢のように見えるが、嘘食いにも勝利の目がないわけではない。4回戦の現在では、選択できる残りカードも少なくなっており、正しい役を作成することの難易度がとても上がっている。そのため、ここまで完璧に役を作成し続けてきた協力者も、ここに来て失敗するということも十分あり得る。つまりは、協力者の役作成ミスによる嘘食いの勝ちも、可能性としてあり得るといった状況となっている。ベッドタイムに移る。まずお互いに、参加料の4エアをベットする。ファーストベッドは嘘食い。協力者の失敗を待つしかない嘘食いは、チェック、を選択。対するラロは、強気のマックスベッド。4エアレイズ。もし嘘食いが、この4エアにコールした場合、勝敗確定後、15エア以上もの大差がつくことになる。つまりは、4回戦で勝った方がそのままこのゲームの勝者となってしまう。勝負の行方を担う重要な選択に対し、嘘食いは勝負を降りることを選択。よって、4回戦はラロの勝利となった。このタイミングで、嘘食いが呼吸で新しいエアを消費する。4回戦が終了し、嘘食い、12エア、ラロ、22エア、と大差がつくこととなった。嘘食いは5回戦で、この10エア差を取り返すことができるのか。5回戦開始。最終戦である5回戦は、残ったカードが自動的に選択される。嘘食い、25、ラロ、44。これに対しラロは、一瞬恐怖した後、勝利を確信する。というのも、嘘食いの25は通常であれば、ストレートフラッシュが作成可能である。しかし、4回戦の6のフルハウスで、必要なカードを使い切ってしまっているため、もう、ストレートフラッシュを作成することはできない。つまりは、嘘食いの25は、よくて5の3カード、止まり。自身の10のフルハウスで勝つことができる、とラロは考えた。ベッドタイムに移る。まずお互いに、参加料の5エアをベットする。現在、お互いの所持エアは、嘘食い、7エア、ラロ、17エア。これは、ラロが圧倒的優勢な状況である。というのも、もし、ラロがこのまま勝負を降りた場合、嘘食い、17エア、ラロ、17エア、となり、同数エアで、耐久戦に入ることとなる。同数エアであれば、嘘食いよりも呼吸ペースの落ち着いているラロの方が有利な状況となる。つまりは、ラロは5回戦の勝負に降りるだけで、自身に有利な状況を作り上げることができる。ファーストベッドはラロ。降り、が最前提のように見える状況であったが、ラロは1エアをベットする。対する嘘食いは、ラロの意図の読めない1エアベッドに困惑しつつも、決死のオールイン。対するラロは、それにコールする。ベッドが釣り合ったため、勝敗の発表に移る。25、vs、44。勝ったのは、なんと、25。5回戦は、嘘食いの勝利となった。全5回戦が終了し、現在の所持エアは、嘘食い、24エア、ラロ、10エア。ここからは、お互いの所持している酸素で、水中耐久戦が始まる。なぜ、勝てないはずの、25が、44に勝つことができたのか。そして、エアポーカーのルールの隙をついた、ラロの最後のあがきとは。といったところで、ストーリー解説は以上。4回戦、5回戦の結果は、このようになったわ。結果だけ見れば、1勝1敗。
でも実はその裏で、嘘食い、ラロの壮絶な心理戦が繰り広げられていたわ。ということで、お互いの取った戦略を解説していくわ。4回戦開始時点で、お互いの手札は、ラロ、44、63、嘘食い、25、26。これらの数字を、作成できる一番強い役に変換しようとした場合、作成される役はおのずと決まってくるわ。使用カードは被ってはいけないから、作成できる役は制限されていそうだな。つまりは、4回戦と5回戦で選択すべき最善の役が決まりそう、っていうことか。その通りよ。必ずその時点での最高役が作成される、と仮定した場合、数字から最大限に強い役を作成できるパターン、通称、最善パターン、が決まるわ。ということで次は、お互いが最高役を作成した場合に選択される、最善パターン、を考察していくわ。ラロがこの時選択できるのは、K のフルハウス、もしくは、9のフルハウス。対する嘘食いは、6のフルハウス、もしくは、ストレートフラッシュ。このうちの、ストレートフラッシュ、は、確実に1勝することができる強いカードよ。ラロの、フルハウス、では、ストレートフラッシュ、に勝てないもんな。そんな最強の、ストフラ、を持っている嘘食いだが、一つだけ、ある問題点がある。それは、大量の矢を勝ち取ることができないという点よ。3回戦で勝敗の法則が解明され、4回戦時点ではカードの強弱が分かっている状況になっているわ。勝敗が分かっている勝負では、ベッドタイムで大量の矢が積み上がることはない。つまりは、勝ったとしても得られるのは、参加量分の矢だけということよ。獲得できても、参加量の4矢か5矢だけってことか。ということは、ストレートフラッシュ、を出すのは、参加量の多い5回戦にかけた方がお得ってことだな。そういうことよ。でも、5回戦で、ストフラ、を選択することには、またもや問題が一つあるわ。それは、使用するカードが被ってしまうことよ。もし、4回戦で、26、5回戦で、25、を選択した場合、ストフラに必要なカードを先に使ってしまうことになる。つまりは、ストフラを作成するには4回戦しかないということよ。ということは、確実に1勝するなら4回戦に、25、を出せば良さそうってことだな。ちょっと待てよ。4回戦でわざと弱い役を作成すれば、5回戦で、ストフラ、を作成できそうじゃないか？ 4 回戦を捨てて、5回戦で確実に勝ちに行くっていうことね。これは、不可能よ。というのも、2階にいる協力者には、手札の情報は伝わってこないからよ。手札の見えない協力者にとって、5回戦に必要なカードは4回戦の時点ではわからないってことだな。わからないカードを温存するなんて不可能だぜ。そういうことよ。つまり、嘘食いの、最善パターン、は、4回戦で、25、5回戦で、26、を選択するということね。対して、ラロの、最善パターン、も考察していくわ。4回戦、ラロは、K のフルハウス、もしくは、9のフルハウス、を選択できたわ。どちらも高めのフルハウスか。まずまずの強さなんじゃないか？でも、44、63の選択する順番には、注意が必要よ。実は、63は、2つの役しか作成できない、超厄介なカードなの。そんな、63より先に、44を選択した場合、5回戦で作成できる役がなくなってしまうわ。5回戦で必要なカードを、4回戦で先に使い切ってしまうってことか。それはまずいな。つまり、ラロの最善パターンは、4回戦で、63、5回戦で、44を選択するということよ。なるほどだぜ。これで、両者の予想が出揃ったな。お互いが最善パターンを取った場合、4回戦は、25、vs、63。5回戦は、26、vs、44、となるぜ。つまりは、4回戦勝者、嘘食い、5回戦勝者、ラロ、ってことか。そういうことね。じゃあ次は、このような勝敗になった場合、お互いの所持エアがどう動くのかを確認してみるわ。4回戦開始時点でのお互いの所持エアは、嘘食い、17エア、ラロ、18エア。前も説明した通り、勝敗が分かっている今の状況では、エアが積み上がることはないわ。つまりは、参加料しかベットされないってことだな。すべてのゲームで参加料のみがベットされていた場合、5回戦終了時点でのお互いの所持エアは、嘘食い、16エア、ラロ、19エア、となるわ。3エア差か。確か1エアで5分だから、15分間酸素を多く吸えるんだな。このまま行くと、
ゲーム終了後の水中持久戦で、嘘食いはラロより先に酸素が尽きてしまうぜ。これは、嘘食いに勝ち目がないってことか？実は、そうとも言い切れないわ。それは、2階の協力者が、役の作成に失敗する可能性もあるからよ。役の作成失敗、か。さっきまで説明していたパターンは、あくまで役が正しく作成できていた場合のパターンだもんな。たとえ役の強さで勝っていたとしても、間違ったカードで作成していれば、役不成立による負けもあるのか。そういうことよ。協力者は、同じカードは使用できない、という縛りのもと、数字から役を作成するわ。つまりは、今までに使用したカードを暗記しながら、未使用カードで役を作成しなければならないということね。4回戦開始時点で、使用済みカードは30枚。そんなに多くのカードを覚えるなんてかなり難しそうだから、役の作成失敗も全然ありそうだな。つまりは、最善パターン、では、嘘食いの負け確定となってしまうけど、ラロの協力者のミス次第では、嘘食いにも勝ち目がありそうっていうことね。じゃあ次は、この考察を頭に置きながら、実際のゲームの流れがどのようになったのかを確認していくわ。4回戦、選択されたカードは、嘘食い、26、ラロ、63、となったわ。最善パターン、では嘘食いは、25、だったよな。でも嘘食いの戦略は、2回の、作成失敗、待ちだから、選択するカードは何でも良いっていうことか。選択された数字だけ見れば、そうとも受け取ることができるわね。でも実は、この、26には、嘘食いのある戦略への伏線が隠されていたの。この戦略は、物語の結末に関わってくるものだから、詳細な説明は一旦は省くことにするわ。大まかに説明すると、嘘食いは秘密裏に、4回戦の勝負を捨てようとしていたわ。そして、5回戦の勝負で大勝し、逆転することを狙っていたわ。嘘食いは、そんな戦略を密かに実行していたんだな。じゃあ、嘘食いとしては、4回戦は勝負を降りるだけでよかったっていうことか？いいえ。ただ降りるだけでは不十分よ。嘘食いは、自身の作戦成功のため、この、降り、の真意をラロに隠しておく必要があったわ。そのため嘘食いは、勝負はしたいけど、致し方なく勝負に降りた。と見えるように立ち回る必要があったわ。すぐに降りてしまうと、ラロに作戦がバレてしまうかもしれないもんな。堂々と降りないように、ごまかす必要があったってことだな。そういうことよ。では、実際のベッドの流れを確認してみるわ。まずファーストベッドで、嘘食いは、チェック、を選択。これは、勝負の意欲を見せるために、即、ホールド、は選択しなかったということだな。そして、次のラロのマックスベッドに対して、ホールド、を選択したわ。勝負の意欲はあったが、マックスベッドに押されていた仕方なく降りた。っていう、嘘食いの期待通りの形に放ったな。まさにその通りね。しかし、この嘘食いにしては珍しい弱気な立ち回りに対して、ラロはかすかに疑念を抱くことになったわ。そして、その、疑念、が、5回戦のラロの行動を引き起こしていくことになるわ。5回戦は、残りの手札が自動的に選択されて、嘘食い、25、ラロ、44、となった。この時ラロは、まだ嘘食いの作戦に気づいていない。そして、数字での勝負に勝つ自信のあったラロは、勝利を確信していた。嘘食いの、25は、5回戦では、ストフラ、を作成できないはずだもんな。対するラロの、44は、フルハウス、を作成することができる。5回戦は、普通に勝負したらラロが勝ちそうだな。その通りね。そんな、勝ちが目前にあったラロだったけど、最後のベッドタイムの選択でも気を抜くことはなかったわ。ベッドタイムでは、ベッド、チェック、ホールド、の選択肢があるわ。もしラロが、ベッド、もしくは、チェック、を選択した場合、数字での勝負になるわ。そして、数字での勝負だと、たとえ数字で勝っていても、協力者のミスで負ける可能性もあるわ。カードの選択ミスによる、役の作成ミスだな。負けたら歴史、のエアポーカーでは、わずかでも負けの可能性があるこの選択は、あまり選びたくはないな。対してラロが、ホールド、を選択した場合、参加量の5矢が動き、嘘食い、17矢、ラロ、17矢、となるわ。つまりは、同数矢で耐久戦に持ち込むことができるっていうことね。一見すると、互角のような状況に見えるのだけれど、今までの呼吸ペースを考えると、この状況はラロが圧倒的に有利よ。つまりは、ラロは勝負を降りるだけで、嘘食いに耐久勝ちできるってことだな。その通りよ。でも、実際のラロの選択は違っていたわ。
ベッドタイム。ファーストベッドはラロ。どう考えても、ホールド、一択の状況だったのだけど、ラロはなんと1エアベッドという行動に出たわ。これは、4回戦終了時に感じた、疑念、を晴らすための行動よ。ラロは、これに対する嘘食いの選択を確認することで、嘘食いの真意を探ろうとしたわ。一旦相手に選択権を渡すことで、相手の出方を見ようとしたってことだな。でも、ベッドしても大丈夫なのか？もちろん、問題ないわ。この後、嘘食いがどんな選択をしても、ラロは最悪6エアしか失わないから。結果は、嘘食い、18エア、ラロ、16エア、となるわ。この数字だけを見ると、嘘食い優勢のように見えるな。でも、実はラロには耐久戦を勝ち抜くための秘策があったわ。そしてその秘策によって、2エア差を逆転しようとしていたっていうことね。なるほどだぜ。つまりは、1エアベッド程度では、ラロが優勢である状況は変わらないということだな。そういうことよ。そして、それに対して嘘食いの取った選択は、マックスレイズだったわ。嘘食いは、数字での勝負に相当自信があるんだな。普通に考えれば、マックスレイズは数字での勝負への自信の表れと受け取ることができるわ。でも、ラロはこのマックスレイズに対して、少し違和感を感じたわ。というのも、もし、嘘食いがコールのみで勝負した場合、嘘食いが勝てば、ラロに2エア差をつけて耐久戦に持ち込むことができるわ。つまり、数字で勝負がしたいだけなら、わざわざレイズする必要はないわ。このレイズには嘘食いの何かしらの意図がある、とラロは考えたわけだな。これについてラロは、勝負を降りさせるための強気のレイズ、であると考察するわ。つまり、嘘食いは実は数字での勝負がしたくない、とラロは考えたわけだな。でも、このまま決着がつけば、嘘食いは所持エア数で不利になるんだよな。その通りよ。だからラロは、嘘食いにも所持エア数をひっくり返すような秘策があると疑っていたわ。そして、ラロはあるものを発見し、疑いが確信に変わったわ。ラロが発見したもの。それは、破損したレギュレーターの破片よ。レギュレーターって、酸素を吸うための器具だよな。その通りよ。嘘食いは、レギュレーターについている酸素メーターを破壊し、常に霊を刺すように細工をしたわ。そうすることで、酸素がまだ残っていても、違和感なくエアを交換することができる状況を作り出したわ。つまりは、嘘食いの秘策とは、エアの偽装。使用済みと思われていたエアにも、少しずつ酸素が残されていたのよ。そうだったのか。でも、レギュレーターの破壊なんていつしてたっけ？そんな目立つ行動してたら、すぐにバレそうだけどな。実はこのゲームの中で、唯一ラロの資格ができる瞬間があったわ。それは、ゲーム開始直後。ラロはその時、水位がまだ上がりきっていないのを見計らい、立ち上がって呼吸を稼いでいたわ。嘘食いは、ラロが見ていない隙にレギュレーターを破壊したというわけね。なるほどだぜ。ゲーム開始直後に、すでにエアの偽装を考えていたなんて、すごすぎるぜ。つまりは、偽装粉のエアも合わせれば、現状は嘘食いの優勢。ラロは、嘘食いの勝負に乗るほかなかったということね。数字の勝負では、フルハウス、を作れるラロが断然有利だぜ。負ける可能性があるとしたら、協力者の作成ミスぐらいだな。その通りね。実際の勝負の結果は、嘘食い、25、の勝利となったわ。25、では、44、を倒せるはずないよな。ということは、協力者がミスしたっていうことか。いいえ、協力者はミスしていないわ。正確に言うと、ラロの協力者は5回戦でミスをしていないわ。ますますわけがわかんなくなってきたぜ。なぜ、勝てないはずの、25が、44に勝つことができたのか。といったところで、今回の動画はここまで。次回の動画まで、座して待て。